前に価値を感じない。最初影山にも言われた、価値に必要だとは思わない。相手が実力者だからこそ深く傷つく。でも日向は傷つく暇なんてない。1年生合宿春子、凄まじい成長を遂げ、ついにたどり着く小さな巨人。どうやら高麗は日向の活躍を見ていたらしい。そして日向に価値を感じていた。今まで価値がないと言われていた日向にとって、これ以上ない喜びだと思う。しかも相手は自分と同じ条件で自分の先を行く実力者。準々決勝鴨居大戦、今までにない空中戦が始まります。この先に待つ衝撃の答え、ついに出会うかつての小さな巨人、日向をバレーの道に導いた存在。胸の高鳴りが収まらない。今までの熱い思いをぶつけると、予想外の返答。憧れの小さな巨人はもういなかった。鴨居大戦の直前、目指していた人の会話は意外にもあっさりしたものだった。憧れていたからこそ、そのギャップに日向はショックを受けたんじゃないだろうか。我々読者はそう思ってたけど、日向は静観な眼差しで先を見つめる。この言葉の意味が最初は分からなかった。でも影山はこの後待ち受ける展開を知ってるみたい。この試合で日向が導き出す答えが感動と衝撃を生みます。カモメダイの要約、伊達工業のレベルをマックスにして、プラスユースクラスのエース、つまり最強の鉄壁。萎縮する右二人と武者震いする左二人が対照的で好き。緊張するカラスノをタケちゃんが鼓舞する。タケちゃんの言葉選びのセンスには毎回舌を巻く。そしてこの激励、確かにと思う。カモメダイのブロックは脅威だけど、その鉄壁を唯一翻弄できるのはカラスノかもしれない。開始早々目も覚めるような速攻、2メートルの壁を鮮やかに打ち抜く。2メートル vs160cm、 この試合初っ端から目が離せない。これが小さな巨人、初っ端速攻で先制点を取るカラスの速さを見せつける。対してカモメダイ、トスを呼ぶ2メートル170センチ。しかし託されたのは高麗、まるで手本を見せつけるかのように高く飛ぶ。お前が速さなら俺はあくまで高さで点を取る。3枚ブロックの上から叩き込む。開始早々最小スパイカーが火花を散らす。やはり高麗は脅威だけど、今まで強敵だったスパイカーはたくさんいた。でもその強敵と見事渡り合ってきた選手はカラスのにはいる。静かに見つめるカラスのいつも相手、味方、そして読者さえも出し抜いてきたツッキー。少し尺だけど出し抜かれたい方、この後の展開は必見です。急に始まる恋愛ストーリー、マイナステンプで飛び込む日向、しかし昼髪動じない。目の前の情報を精査し吸い取る。その執念は壁となってスパイカーを阻む。これがカモメダイのリードブロック。そして相手の動きに釣られない不動の昼髪。伊達工業の2人、もっとリラックスしてみたらいいのに。不動の昼髪に対して日向、おとりの自分に見向きもされなくて悔しそう。しかし相手はお前に興味はないと同意のようなことを笑顔で言ってくる。怒りとショックを受ける変人コンビ、果たしてあの高嶺の花昼髪を振り向かすことはできるのか。まるで恋愛ストーリーのようなこの展開、最高のラストが待ってます。月島 VS 高麗、カモメダイのブロックはまさに鉄壁。しかしカラスノにも壁はある。相手がよく飛ぶチビだからこそタイミングを重視。牛島の時と同様、相手が三大エースとか関係ない。相手がユースクラスでも関係ない。常に冷静に対処するのがツッキー。見事ドシャットを決める。必要以上に恐れない。そして必要以上におごらない。互いの実力を見切って最善の手を打つ。確かに高麗は異様なチビだけど、普段から異様なチビ、日向と練習してるツッキーは高麗の天敵かもしれない。全然嬉しそうじゃないツッキーとめっちゃ嬉しそうな兄、この後月島兄弟の絆が感動を生みます。自分の弱さを受け入れる強さ。高麗の過去、星夢家で自分だけ小さかった。身長が理由で先を行く兄が羨ましかった。小さい、そんなどうしようもない理由で夢を諦めなければならないのか。小2でこの現実と対峙する。高麗のすごいところ、小2という幼い年で自分の弱さを受け入れ、それでも諦めず夢を追い続けた不屈の精神。大きくなる方法はないけど強くなる方法はきっとある。口で言うのは簡単だけど、少なくとも小2で受け入れることじゃない。そして約10年後全国を舞台に躍動する。高麗は何も息だけしてユースレベルになったわけじゃない。平等じゃない事実を受け入れて努力を惜しまなかった。高麗の強さの根源、己が弱いことを当の昔に知っている。これが星海高麗。鉄壁にマークされる朝日さん、しかしその逆サイドは手薄になる。そこを無視しない手はない。だがそれも許さない。だからこそこう言われる、最強の鉄壁ツッキー。ドシャットを食らう。サイドにプレッシャーをかけつつも他も通さないカモメダイ。絶望しかけるカラスの、そんな中一人だけ震える男がいた。止められたにもかかわらず感銘を受けるツッキー。たかが部活なんて言っていたあの頃と同一人物とはもう思えない。正直少しくらい悔しがってほしいけど、いつも通りで好き。そして宣言する、俺は逃げない。だから王様、お前も逃げるな。いや、もっと言い方あったやろ。コミュニケーション下手か。あと影山もいちいち突っかかるな。顔面白すぎや。仲悪いけど負けず嫌いは一致する二人。仲いいのか悪いのか分からんけど、一つだけ言えるのはこのコンビめっちゃ頼もしい。影
励まさない大地さん、ドシャッと食らう朝日さん、完全にマークされる、自分が役に立ってない、負の感情が湧き上がる、その焦りがサーブミスを生む、それでもなお追撃される、昼髪が向ける矛先はやはり朝日さん、叩くなら折れるまで、昼髪の追い打ちサーブ、いつも適切な言葉をかける大地さん、朝日さんに放った言葉はまさかの励まさねえ、しかしこれは信頼の裏返しでもある、確かにカムメダイの鉄壁は脅威だけど、お前なら超えてくれる、それだけの技量がお前にはある、しかも朝日さんのメンタルが弱いことを知っていながら厳しい言葉をかける、1年から共に戦い続けた絆がないと出てこない言葉、それでも深刻な状況は変わらない、しかしこの壁を乗り越えた時得られるものは何よりも変えがたい、肩を落とすツッキー、その訳はカモメ大戦1セット目を落とすカラスのコートチェンジでツッキーが無意識にこぼす、またフルセットかよ、自分の発言にハッと気づく、触れられないと思ったが残念、菅原警察に捕まる、フルセットなら2セット目は当然取る前提、その発想まさにまるで日向みたい、ここぞとばかりに後輩をいじる菅さん楽しそう、そしてツッキー過去一落ち込む、日向が悪口の代名詞かのごとく、一見笑っちゃう描写だけど、あのツッキーが商用化しているのがよく伝わる、白鳥沢戦でバレーにハマり、同じポジションでありながらプレイスタイルがまるで違う二人、しかし胸に秘める熱い思いは同じかもしれない、カモメ大戦第2セット目は白熱の空中戦から始まる、バーサス最強の鉄壁、閉鎖感を与えるカモメ大のブロック、しかしその壁を翻弄するのは高さ、速さ、数、そして幅、宮城から経験者が登場する、日向のブロードが脅威であることをカモメ大戦で盾工業が解説するのはさすが古盾先生と言わずを得ない、同じ鉄壁の経験者が語るからこそカモメ大のブロック、そしてそれを翻弄するカラスノの凄みが読者に伝わる、まるで翼があるようにコートを駆け巡る、鉄壁に爽快な風穴を開ける、戦友の活躍を愉快に笑う猫と苦悩するカモメ、勝負はまだわからない、カモメ大の強壁を切り開く日向だが、高麗も負けてない、覆いかぶさる壁を技術で越えていく、褒めながら煽る高麗、煽るの好きなのに煽られるの嫌いなツッキー、見てて面白い、しかしこれだけじゃない、強力なサーブで崩し選択肢が絞られたところをブロックで捕まえる、これがカモメ大のサーブ&ブロック、ここで山口とツッキーが映るのがたまらない、まるでこれがサーブ&ブロックの手本かのように見せつけられる、愉快に笑うカモメ大の監督、日向が攻撃の軸ならその日向を機能させない、全国レベルの強豪が本領を発揮し出す、強いって自由だ、影山のサーブに対して身構えるカモメ大だが、企みを一つ、2メートルのガオを端っこに配置してレシーブから外す、その代わりバックアタックの攻撃に専念する、白鳥沢戦で石島がやってましたね、しかしその緊張感とは打って変わって影山のサーブは緩やかに空を切る、あの影山がまさかの入れていくサーブ、勢いはないがここ先はガオへ、取るか取らないか一瞬の迷いが命取りになる、ここでお見合いが生じる、もちろんこれは影山が誘ったもの、攻撃に意識を全振りしていたガオの気をついた強さの上に成立する楽しさ、素敵に笑う影山、ここでお久しぶりの双子ギツ、楽しそうな影山が羨ましい、かつての鵜飼監督の教えが会場を伝播する、強者だけが味わえる快感、自由に飛び交うカラスとカモ、この空中戦はこれから佳境へ、エースが背負う思い、影山の強烈なサーブ、しかし上げる高麗、カモメ大の壁を抜け出したい、なんとかつなぐカラスの、託されるのはやはりエース、チームが見守る、仲間のためにも決めなければならない、しかし阻むカモメ大、越えられない壁、またしてもとしゃっと、カモメ大の一番、ブロックに隙間を作り閉じる、高度なことを笑顔でこなすから後輩がちょっと引いてる、さすがキャプテン、スタイルは違えど同じエースだった、かつての小さな巨人、朝日さんに同情する、朝日さんにかかる重圧は計り知れない、何より我々は知っている、朝日さんのメンタルは決して強くないことを、だからこそこの後の勇姿に感動する、バレエが好きじゃない、バレエ一家で生まれた昼髪、幼少期から当然のようにバレエが人生の中心にあった、日々ひたすら精進した、しかしミスするとひどく自分を責める、バレエは全部つながってる、それを知っていながら一人で戦ってるように見える、そのストイックさは実り中学で優秀賞を受賞、そんな中仲間がスランプだと落ち込むと仲間に優しくできない、スランプを甘えだと軽蔑、そんな奴らが苦手になる、人にも自分にも厳しい昼髪はまるで一人のよう、試合で負けると自分の存在を否定する、ミスする自分の手が許せない、通りすがりの高麗が止める、ここで昼髪がずっと見て見ぬふりをしていた自我を吐露する、バレエが好きじゃない、バレエで生きていく人生に絶望していた、すでに頑張ってる昼髪に対して頑張れと言わない、ここで優しい言葉をかける高麗には心の余裕を感じる、その余裕を感じたのか昼髪一気に視界が開ける、人生はバレエだけじゃないというすぐそこにあった事実に気づく、次回人生単位で自分を俯瞰する昼髪が驚きの境地に達する、
バレエなんて所詮たかが部活。自分はバレエを好きでなければならない。兄弟のように人生の真ん中にバレエを置かなければならない。その使命感に苦しんでいた時、高麗の言葉で急に視界が開いた。パラソのシングル攻撃、ブロックを翻弄する手としては有効。しかし昼神、精神の余裕はプレーに浸透する。あのツッキーが称賛。かつての足かせはもうない。どんな翻弄にも揺るがない不動の昼神。兄弟や高麗、彼らはきっとプロになる。でも俺は進まない。バレエなんて所詮たかが部活だから。かつてツッキーも言ってた。しかしツッキーのそれとはまるで違う。周りほどバレエも仲間も好きじゃない。人生もバレエも脱力したからこそどちらも謳歌する。まさに無弱。これが昼神の強み。調子に乗ってへこむなんて許さない。カモメ台の昼神、カラスノのエースを封殺する。カラスノはたまらずタイムアウト。朝日さんの表情が試合の深刻さを物語る。ここで励ます大地さん。いつも優しくフォローするけど、朝日さんに対しては辛口な大地さん好き。仲いいのがよくわかる。そして菅さんも便乗する。あの牛若でも限界はある。優しい言葉かと思ったら、厳しく、かつ意味不明な激励。最初読んだ時理解できなかったけど、田中さん、そして縁の下でさえ同じみたいだから安心しました。頑張って考える山口と考えることを放棄したツッキー。そして毎度話をややこしくする変人コンビ。ツッキー突っ込んでくれてありがとう。しかしどんな励ましよりもスパイク一本決める以上のことはない。それでも甘くない折れかける心。その心を支える西野や背中は俺が守る。相手が最強の鉄壁でも仲間となら戦える。ただ一人信用できないやつ。頼もしい背中の守り。繋がったボールは有能な一年が決める。西野屋に礼を言う朝日さん。男前の境地。できる奴は多くを語らない。一瞬でカモメダイのハートを掴む西野屋。ちなみにこのポーズ、カモメダイで少し流行ったらしいです。そして朝日さん、改めて思う。仲間のおかげでここにいる。強い仲間、信頼できる仲間。でもただ一人信頼できない奴がいる。今日という日まで一度も自分を認められなかった朝日さん。とても人間味を感じるし、仲間を認めながら自分の弱さと向き合える尊敬に値する。当にキャパオーバーしたメンタルで思いの全部を背負って、ただ一人信頼できなかった自分自身を今日味方にする。唯一の弱点を克服した朝日さんがこの後会場を震撼させる。そこはまるで妖怪の住処。実力も執念もどちらも叶わない相手。それは自分自身が一番分かってる。そんな自分でもとりあえず1点は取れる。恐れず過信せずゆっくりと脱力する。影山が挙げる鳥肌ハイセット。仲間から託される。それは確かに重いかもしれない。しかしそれが重荷であったことなど一度もない。緊迫するこの空気で一瞬コートが俯瞰して見えた。その時見えた答えに体が勝手に答える。ブロックの強ついたフェイントまるで嘲笑うかのよう。菅さんが一番喜んでるのが見てて嬉しい。あと下2人の優秀なブロッカー切れてるのも好き。逃げとしてのプッシュはよくあるけど、カモメ台は朝日さんを称賛する。少し緊張が解けた朝日さん、エースが前を向くと仲間も前を向く。妖怪たちの住処に足を踏み入れた朝日さんが限界を超える。青根、思わず立っちゃった。高麗のサーブに満たされるレシーブ。しかし影山にとってこれくらいは満たされるうちに入らない。問題なのはこいつ、速さと高さ両方を要求される。マイナステンポプラスドンジャンプ、低身長とは思えない迫力。これに応える影山、二人の躍動は宮城の鉄壁にすら響く。ブロック側視点のカモメ台を伊達工業で表現する作者天才だと思う。そしてこの男も静かに心が震える。きっとかつての自分と日向が重なったんでしょう。深くを早く、急激に成長する日向に戦友が舌を巻く。本人も驚いてるけど、このシーンが衝撃のラストの伏線になります。脅したつもりのガオでもなぜか喜ばれてちょっと恐怖すら感じてる。ツッキーが共感してるところも好き。体が小さいだけのモンスターたち、でも人間だって戦える。山口のサーブでレシーブが乱れる。このパターンはラスト高麗になるとツッキーは推測。止めると宣言するが、その好機を逃さない。自ら手を引きブロックアウトをかわす。なんという空中の駆け引き。人を出し抜いた時のこの表情、ツッキーの良さが溢れてる。モンスターに一矢報いる人間たち。そしてコートの去り際、兄にピースを送る弟。控えめなのが逆にいい。ハッセの兄弟の絆がより強固になった気がする。そして今回はその間に山口もいる。山口は自覚ないかもしれないけど、あの時お前が勇気を出してくれたから今があると言っても過言じゃない。月島兄弟、そしてそれをつなげた山口、感動をありがとう。弟の活躍が嬉しすぎて天を仰ぐ鬼
兄さん。ただでさえ身長高いのにより高くなってそう。肝心の弟は質問攻め食らってるけど、答えるのがめんどくさそう。でもさっきのプレイはそれほどの価値がある。今まで通用していた攻撃が失点になりうる可能性。それが 0% か 1% で、プレイに迷いが出る。プロの顔が生き生きしてて好き。そして悟りも楽しそう。ブロッカーからすると、処理する情報が増えると不快感を感じる。これで次の展開が全く読めなくなった。様々な思いとプライドが集結して最終セット。あの時日向が呟いた言葉の真意が明らかになります。人殺してそうな顔だけど、口を開くと一瞬で好きになる。パパ、そして監督の鏡、そしてカモメ隊の監督がジュースのメンタル、完璧でなくてもいい。いいプレーをいつでもできる。思考の仕方を身につける。カモメはどんな状況でも一定の力を発揮するらしい。そうなれればバレーもきっと楽しくなる。この思想、とても素敵だと思う。最初殺人鬼扱いしてごめんなさい。常に情報を裁き、安定した力を発揮するカモメ隊。その思考にあの赤足も触れる。赤足の思考が状態化したチームとなると、恐ろしさは語るまでもない。しかし北さんは親近感を持つみたい。北さんが一枚岩となってチーム化したのがカモメ隊。もう難攻不落すぎて笑えない。でもそういうちゃんとしたもんを見てうずけ変人もいる。カラス VS カモメ最終決戦。笑顔で高い要求されるのが一番怖いと思う。みんな目が笑ってないし言葉失ってるもん。カラスのシンクロ攻撃対するリードブロック。リードブロックは一見地味でデスブロックのような派手さはない。それでも終盤になるほど脅威を増す。それはツッキーが一番わかってる。ツッキーのリードブロックに救われたことは何度もある。今度はそのリードブロックが全国レベルで牙を剥く。師匠黒が見守る中、改めてそれを痛感する。決して高麗や昼神だけじゃない。チーム全体が大きな鉄壁。この4人の中で190を超えているのはツッキーだけなのに、それでもブロッカーの方が大きく見える。リードブロッカーのツッキーをリードブロックで封鎖するからより脅威に感じる。カラスの盾を凌駕するカモメ隊の鉄壁。この男が小さな巨人と言われる理由。一枚岩のカモメ隊がひときわ輝く光来。乱れたレシーブからレベルの高い攻撃を成立させる。見事すぎて相棒ヒルガミを笑ってる。ガオも自分の手柄と思えなくてかわいそう。でも謙虚で素直なのは素敵。チームの理想は肯定するけど、そこで満足するつもりはない。体格が不向きなんで自分が一番わかってる。だからこそたくさん練習してきた。カモメ隊もその鉄壁も確かに全国レベルだけど、あくまで俺は星海光来。全国大会なんてプロまでの過程に過ぎないと言わんばかりの迫力。文句なく小さな巨人。ミスったって死なない。日向のドンジャンプ、月島のファインプレーにちゃんとビビってる昼が。言葉とテンションが合ってない。でも必要以上にビビらない。ドンジャンプは十分な助走と踏み切りがあってこそ成立する。つまりブロードであの高さは到達できない。冷静に分析すればおとりにも釣られない。そしていざって時に柔軟に対処できる。そうすればきっと仲間の誰かが決めてくれる。宮兄弟が言うには、昔昼神は熱意があるゆえに余裕がなかったらしい。でも常にがむしゃらなことイコール本気ではない。俯瞰することで世界もバレーも広がることを昼神は知ってる。ミスったって死なない。それが昼神にとってのバレー。おごらない。しかし手は抜かない。優秀なブロッカーは固唾を飲む。しかしカラスノも絶望するつもりはない。というか絶望する余裕、選択肢がそもそもない。今はすぐに過去になる。大事なのはいつだって次の瞬間。静観な眼差し、その先には情報を精査するカモメだ。インプットして次の瞬間に備える。しかし日向、自由なスペースを前に目を輝かせる。まるでおもちゃをもらった子供のよう。予定変更、ブロッカーだけでなく鍵山にも予想外に見える。急に選択肢が増やされる。天魔の例えが分かりやすい。ありがとう。さっきインプットしてなかった高さの攻撃、見事な高さの使い方に会場もどよめく。驚くような高さではないけど、要は使い方。あの高麗でさえ高さの概念が変わる。せーので飛んで高さで負けるなんて重々承知。でも高さから逃げるつもりはない。とうとうこの二人も日向と鍵山の飛翔を認めざるを得ない。二人のバレー感がさらに広がる。頂きの景色、再び全国で活躍する日向。本来応援すべき日向を鷲城先生は否定したい。なぜなら自分もその景色を見たかったけど、体格を理由に諦めてたから。だから同じ条件でその景色に到達する日向が妬ましい。高いところから全部見渡す一番かっこいいバレー。諦めてたつもりだったけど、とても幼稚なんだろうけど今更思ってしまった。俺にもできたんじゃないだろうか。青春はもう二度と戻らない。それでも熱い思いが叫び出す。小さいことは不利な要因であっても不能な要因ではないことが証明される。鷲城先生は40年この瞬間が訪れることを望んでたのか望んでなかったのか、その真意はこの拳が静かに語ってると思う。
とうの昔に知ってるやつ。速攻で駆け巡る変人コンビ。鍵山はこれどういう顔なの？もうちょっと喜んで。周りの反応も面白い。個人的には近代史国見のやりとりが好き。面食らった顔もいい。素直に称賛する。でも日向は自画自賛しません。俺は飛べるけど一人じゃダメ。中学時代に痛感した。どれだけ頑張っても一人じゃあの景色に届かない。絶対に一人じゃ勝てない。自分の非力さを受け入れる強さと、それに付随する恐怖。ガオの気持ちすごくわかる。なんでそんなことをそんな顔で言えるの？恵まれない体格の代わりに与えられた貪欲さ。宝来も日向も当の昔に知ってるやつ。高さの概念。身長だけなら負ける。でもここで言う高さとはブロックと比較した到達点。そのてっぺんへどれだけ早く行けるか。あの不動の昼髪がついに惹かれる。その誘惑は宮城のあの鉄壁でさえ崩す。組織が分断されると仲間の誰かが決めてくれる。その一点は自分が決めるのとは別の快感がある。日向も田中もめっちゃ気持ちよさそう。ずっとエースに憧れてた。あんな風になりたいと思って始めたバレー。でももう憧れない。誰かが俺に名前をつけてくれるなら最強のおとりがいい。ここで日向のバレースタイルが確立されます。あの時なぜ日向ががっかりしなかったのか。それはエースや小さな巨人が目指す理想像ではなくなったから。かつてパッとしなかったあの響きが今では誇りに感じる。発言時には自覚なかったけど、カモメ大戦でその答えにたどり着く。パッとしない異名、最強のおとり。エースになりたくて始めたはずのバレー、かつて影山が熱弁しました。その役割には価値があり、お前にはその才能がある。そんな自分がかっこ悪いと思うか。あの時日向は一応思わないと答えます。でもちょっと言わされてる感があるし、まだ完全にエースになることを拭い切れてない様子。しかし全国の舞台でその境地に達します。本当に思わない。ここの影山好きです。最強のおとりはかっこいいけど、あくまでセッターの罪。初期から、そしてこの試合の初めからおとりの進化を見抜いているのさすがだし、セッターに対するこだわりもかっこいい。なので日向は肩書きを星海さんに譲渡。立場を勘違いしで星海が激怒しますが、愉快に笑う。それは星海の中でバレー感が広がったから。自分と同じような選手は同じスタイルで競うと思ってた。でもそれぞれに魅力があり、強さは同じじゃない。単純かつ当然の事実にあの高麗が気づかされる。五色が不憫すぎる。最強のおとりを絶賛する調べ。優秀なスパイカーは存在自体が優秀なおとり。これは白鳥沢戦でも言ってましたね。スパイカーをシンプルに立てる調べらしい発言。得点力があるだけで価値がある。そして急に始まる説教。何も言ってないように比較されて正論パンチ食らうのかわいそう。そもそも勝手に入ってきた先輩たちに部屋支配されてるのもかわいそう。でもこのパターン好き。それでもやはり高麗も負けない。大きくて優秀な選手が求められる世界で、無理と自覚しながらもここまで精進した彼らが弱いわけがない。これが空中戦だと見せつけるように嘲笑う高麗。大きい選手が好きなのは分かった。それでも世界を、俺を無視できるか。確固たる実力で勝ける高麗もやっぱり目が離せない。日向の躍進を見て高麗も、倒さなくちゃいけないではなく倒してみたいという、きっと同じ小柄な選手として自分の方が上と証明したいんでしょう。似たようなことを牛島も言ってました。幼稚だろうと俺の方が強いと言いたかった。そして及川さんも日向にはトスを上げてみたいという。同じセッター厚みもいつかトスを上げると宣言。きっと日向はセッターからすると扱いづらいし 100% 生かすのは至難の技。しかしその難易度の高さゆえに生かしきった時の快感は何よりも変え難いんでしょう。将来2人ともトスを上げていることに胸が熱くなります。何より日向はあの男のバレー人生にさえ影響を与えた。技術はまだ稚拙でも体格の代わりに与えられた欲が多くの強者を魅了する。絶好調の高麗に対して恐怖を感じる昼髪。表出ろの返しが冷静で笑える。普段二人は子供っぽい高麗と、それをあやす大人の昼髪みたいな構図でよくぶつかってるけど、昼髪がちゃんと高麗に敬意を示しているのがたまらなく好き。うちのスターと表してこの表現。小柄な高麗に対してあえて図が高いというワードセンス。うちのスターは確かに小さいけど、それを凌駕するほどの実力と歴史があるからひれ伏せ。なんだかんだ相棒を崇拝してる昼髪。それはきっと辛いバレー人生から救ってくれた高麗に対して今でも感謝してるからだと思う。カモメ台の両翼、この二人は読めば読むほど魅了されます。難攻不落の鉄壁を打開する幅、そして速さ、高さを畳みかけた次は斜め飛び。ブロッカーが阻みますが、鍵山と昼神の表情が次の展開を示唆します。ボールを託されたのは田中。カモメ台相手に初のノーブロック。この景色に到達するまでに3セットかかったと思うととても感慨深い。爽快な景色なんだけど少しおぼろげですね。日向ほどの鮮明さはない。改めて見るとやっぱり日向って空中戦の覇者なんですね。
田中さんと共鳴して一緒に喜ぶ僕とさん、スパイカーの気持ちが読者にも伝わり、ボールに触れずしておとりならではの快感に浸り日向、ブロックが振られるのはカム台にとって痛恨の一点。ちなみに高麗、この時の借りをプロになってやり返します。同じ小柄な選手でありながら違うプレイスタイルを持つ二人、日向は高麗から甚大な影響を受けたけど、それは高麗も同じだと思う。試合にも日向にも負けたくない。当に限界を超えているのに、たかが部活なんて言っていたあのツッキーが、ここまで闘争心をむき出すの嬉しいですね。相手が鉄壁でもシンプルにど真ん中勝負。うちのスパイカーはちゃんと強いから、速さではなく高さ勝負で十分。速さにとらわれなくなった影山がツッキーを信頼しているのがわかる。それを凌駕する高麗。ナイスレシーブに会場がどよめく。化け猫たちが無言で舌を巻くのが逆に怖い。対するカモメダイも高さで勝負。しかしこれを日向がやり返す。スパイクではなくレシーブでこれほどの感動を生むのが配球の魅力の一つ。そしてやはり日向の最大の武器は攻撃意識の高さ。自ら拾ったボールに飛びつく。しかしこれが日向にとって春高最後のプレーになります。作中で影山が日向にあげる最後のトス、一瞬だけ初めてあげた時の描写が映ります。紆余曲折があり、たまには喧嘩もした。でもこの二人が手を抜いたことは一度もない。屈強なスパイカーがひしめく攻撃意識の高いカラスので、小柄なのにこれほどの存在感。頂の景色を眺めながら豪快にスパイクを決める。攻守で躍動する日向、鉄壁と思われたカモエダイが少しずつ打開される。このおせおせの空気の中、田中さんが差し伸べる手に焦点が合わない。小柄という試練を与えてなお、神は日向に無慈悲な現実を突きつける。カモメダイのラストは誰も予想できなかったリアルとシリアスが待ってます。日向の異変、体が重くうまく立ち上がれない。不穏な空気を切ったのは影山、熱の可能性を示唆する。どうやら影山は少し前から予感してたみたいです。なんなら前日から共に限界を超えてるのに食べない、休まない、その異変に感づいていた。いつも気が使える大地さんや菅さんじゃなくて、あえて影山なのがリアルですね。今思えばこの伏線は多々ありました。体格の代わりに与えられた欲が今回は裏目に出る。血も出てない、怪我もしてない、俺は飛べると豪語する日向。日向がこれほど目で訴えかけたことが今まであったでしょうか。殺意すら感じる。その殺意を汲み取ってなお先生は賢明な判断が求められる。守るべきものは生徒の思いではなく将来。この後放たれる言葉に日向も読者も震撼する。日向の退場、手を握り膝をついてまで日向と同じ目線になって語りかける先生。これほど真摯に生徒と向き合う教師がいるでしょうか。もし日向が思い出作りでバレエをやっていたら、もっと優しい言葉をかけたと思う。でも日向が世界を見据えているからこそ厳しい事実を突きつける。がむしゃらではどうにもならない壁がある。人生単位でバレエをするならコートにいない今この瞬間もバレーボール。でもこの世界で君は今もこれからもずっと小さい。この残酷な事実を受け止めなければならない。君こそは、これは才能にも体格にも恵まれなかったからこそという意味。いつも万全で体調管理を含め全てにおいて手を抜かないこと。ここまで来てようやく最前列で数少ないチャンスを掴んで、やっと世界と戦える。あくまでこれが世界のスタートライン。バレー指導者としては未熟だとしても、人生における恩師の思いが日向に刻まれる。先生もきっと日向が世界に羽ばたく姿を見てみたいんだと思う。誰も聞きたくない日向の謝罪。張り詰めた空気を田中さんが切り込む。田中さんらしいと言えばそうだけど、第一声で場を明るくするの勇気がいるし、素敵な先輩だと思う。それに続く月島が毒を吐く。元気そうでよかった。木下や縁の下はなんて声をかけるべきかわからない。ここで大地さんが見せます。この試合で戻るのはほぼ不可能。俺たちは勝って次の試合もある。その時お前が必要だから飯食って寝ろ。次がある前提で必要とされることがどれだけ嬉しいか。かつて山口にも言いました。次があるからお前はまだ終わってない。普通気にするなとかドンマイとか無難な言葉になりそうだけど、常に適切な言葉をかける師匠、その威厳が発揮されます。みんな優しい言葉をかけるけど、こいつだけは違う。あの時は少し吐き捨てるような感じだったけど、今はもう完全にライバル。二人とも将来を見つめる眼差し。無言で席を立つ剣馬。1月について真面目に語る僕とさんたち好き。そして高麗の待っているという宣言。その期間はいつまでかはわからないけど、互いにプロになる前提のように聞こえる。完全に高麗が日向を認めているのが伝わる。二人のライバルに一礼する日向も尊敬に値する。厚めも寂しそうです。三校で倒したかもしれないけど、倒し方が不本意だし、日向の躍動をもっと見たかったんだと思う。数多くの強者が日向のファンになってる。あんなに憧れた全国の舞台、後悔と未練を残して静かにコートを去ります。日
向が退場したカラスのその重い空気を締めたのは影山。かつて菅さんから授かった言葉をつぶやく。あの時の影山はなんとなくうなずき、完全に理解しなさそうに見える。しかし今はその言葉の真意が瞳に宿る。相手が鉄壁だろうとカラスのにはその壁を打ち破る力がある。俺はそれを引き出せる。だから頼みます。そんな脅しのような脅迫にも聞こえる。この信頼がどれだけ恐ろしく誇らしいか。確かに日向の退場は痛い。でも何かを諦める理由にはならない。静観の眼差しはまだ勝利を目指し、試合は儚いラストへ突入する。日向の退場に駆けつけたのはまさかの剣馬。なんと友達を励ましに来たという。これには日向も読者も嬉しさを隠しきれない。剣馬の初期、自分でこんなこと言ってた。昔から自分から友達が作れた試しがない。他人や人間関係とか苦手だったあの剣馬が、日向が退場した時、唯一行動に移した。しかも横の黒に何も声をかけず、思考より感情が先行しているように見える。そして極めつけはこの配慮。日向の性格を考慮してタブレットを持ってくる。何そのテクニック、お前絶対友達作るの得意やろ。惚れそうなんだけど。何より剣馬の口から友達という言葉を聞けたのが嬉しい。そしておまけシーン、黒の元に戻った剣馬は、友達を思う行為恥ずかしいのか饒舌になりますか。ここで黒が大人力を発揮。何やこいつ、ムカつくくらいかっこいい。こいつも惚れそう。バレーを通じて剣馬がスポーツ選手としてだけじゃなく人間性も成長しているようで、黒もそして我々読者も嬉しさをかみしめます。カラスの敗退、そのラストは、今までの名試合、その決着は感動必須のラストだった。そんな強者たちを打ち破り、彼らの思いを背負ったカラスの準々決勝、特にセリフもなく、激動の展開もなく、ただ淡々とその瞬間が訪れる。疲労を思い出したのか、倒れて天を仰ぐ主将、そして自然と集まる3年生、整列する選手、敗北した直後と思えないほど凛とした表情だけど、何か小さな拍子で崩れてしまいそうな儚さも感じる。少なくとももう誰も彼らを飛べないカラスなんて呼ばないでしょう。しかしこの中に今日向はいない。カラスのが負けたのはもちろん、最後までコートに立てなかったことが悔しい。バレー選手としての敗北が胸に刻まれる。激動の躍進からは想像もできなかったラストで、読者も一瞬たじろいだと思うけど、とりあえず言わせてほしい。感動をありがとう。そしてお疲れ様。大地さんが月島に礼を言う。大地さんはフォローや気配りが上手だけど、これは本音をそのまま言ってるような気がする。対して月島は感情に浸らず、ただ次を見つめる。最初あんなこと言っていた月島が、後輩の成長に思わず涙が溢れる。そして影山、急に口を開いたと思ったらチームを思う言葉を発する。俺がのあの影山が、次は菅さんが涙を流す。確かに3年生は引退するけど、後輩は確実に成長してる。確かに負けたけど、弱さの証明ではない。ここから何にだってなれる。明日から何者にでもなれる。それでも時は流れる。卒業があるからこそ青春は色濃くなる。カラスの高校躍動の1年が幕を閉じる。しかし終わりは新しい旅立ちをも意味する。舞台は地球の裏側、ブラジル。見覚えのあるこの後ろ姿は一回り大きくなり、どうか自信を感じる。配球いざ最終章へ。